あなたの大切な人、寝ている間に呼吸止まっているかもしれません。寝ている間に秒止まっていたらかなり危険な状態です。様子見、横向きにしてあげる。このくらいはまだ大丈夫。何回止まるか確認。スマホで録画、いびきラボで記録する。いびきグッズを勧める。このままだと危険って伝える。いびきも爆音になっていることが多いです。受診を強く勧める。体調不良になっていないか確認。心配していることを真剣に伝える。合併症が出ていないか確認する。命の危険が迫っていることを伝える。命に関わっていることなので今すぐ伝えてください。